皆さんこんにちは、武田塾の清水です。特別講師の花澤です。今回はもしや過去問の点数が悪くてへこんでいるあなたへというテーマでやっていこうと思います。この時期過去問演習とかね、模試も増えてきたりとか、リアルな数値とか判定とかを突きつけられる機会が増える時期だと思うんですけども、よかったらねもちろんいいんですけど、それはそれで油断しない方がいいんですが、悪かった時、うわーこれはもう無理かも、やっべみたいに結構なっちゃうタイプの人としょうがない、もっと頑張ろうみたいに割とすぐ切り替えられる人のなんか性格的なタイプとかがあると思ってて、このあたりについてちょっとお話していきたいんですけど、今回は特にへこみがちな人に向けて船澤先生からアドバイスぜひしてほしいなってところなんですが、船澤先生は実際受験勉強を通して結構そういうへこむタイミングみたいなのがありました？そうですね、基本的にはなかったんですけど、私の場合はその共通テストから2時の間に1回ガクンって落ちたんですけど、それ以外はそんなにへこまずというか、なんかへこんでもすぐ立ち直ってみたいな感じでいけたかなと思ってます。前提として夏とか秋とかの模試とかで点数自体が低かったこと自体とかはないんですか？そうですね、点数自体が低かったことはめっちゃありました。あ、めっちゃあるんですね。別にそれでそんなにへこんだりとか、はい、感情的になって勉強が手につかないみたいなことはそんなにはなかったですよね。そうですね、はい、それはなんかなんでなんですか？判定悪かったらやばいやばいってなりません？私の場合はまず悪かったのが社会だったんですよ。社会、はいはいはい。あとまあ数学もちょっと苦手だったので、結構悪かった時あったんですけど、社会に関しては私はそのもうダメでもともとっていう気持ちを持ってたのが大きかったかなと思ってて、高3、はい、の夏とかってまだ社会って完成してないじゃないですか、まだその範囲すらちょっと終わってないぞみたいな感じの時に模試を受けて、もちろん周りもそうっちゃそうなんですけど、それで点数全然出なかった、めちゃめちゃ頑張ってひねり出して論述書いたのにピンみたいなゼロみたいな感じでおうとは思いましたけど、まだだってそもそも勉強もできてない、対策ももちろんできてないってなった時に、それは別にできなくて当たり前じゃねみたいな感じの気持ちになって、それでだからあんまり気にしなかった。逆にあとまだ半年とかあって、その半年の間でしっかりこれができるようになればええやんっていう気持ちに持っていきました。点数が純粋に素点というか判定とかが高い低いっていうよりかは、今の勉強量とか進捗だったらこんなもんでしょって予想と点数を照らし合わせると、別にそんなへこむことじゃなくないみたいなところなんですかね。はい、受験生とか僕も見てても、今その参考書やっててまあちょっと演習量少ないから、まあその点数でもそんなにへこむほどじゃないんだけどなみたいな子が、いやもう全然もうダメなんですみたいになっちゃうことがあったりするので、どれぐらいまで勉強とか演習量とかを積み重ねた時にどれぐらい点数になるかっていうのは、点数の期待をするのが早すぎる受験生とかは少しへこみがちなのかもしれないですね。特に模試とかの初見、まあ過去問とかそうですけど、参考書一旦やったのところから過去問点数取る、模試点数取るって結構差があると思うんですよね。そこがまだできてないっていうケースでへこんでる子はすごい多いなっていう印象でしたね。あとでもどうなんですか、夏とか秋とかに点数自体は低いですってなってて、やり残してる部分は実際あるわけじゃないですか。それはまあ終わるっしょぐらいなテンションではやったってことですか？そうですね、まあ終わるっしょっていうか終わらせるぞっていう感じですね。終わるかなというか、もう終わらせるしかないみたいな、終わらせるしかないなるほど。今期待値的にはまあ取れなくて当然だから、じゃあこっからどうやるかだよねっていう時に、夏秋ぐらいですか、の模試はやってたってことなんですね。そうです、秋口の模試とかって言うても結構直前期じゃないですか、それで結構焦ったりとかはなかったですか？あ、やることまだこんなにたくさんみたいな。そうですね、それはちょっと実際ありました。やってみて、あれ私結構夏と比べたらこんだけ勉強して、これぐらいまでもできるかなって思ってたけど、意外とあれみたいなことはあったんですけど、そういう時は私は魔法の言葉だと思ってるんですけど、魔法の言葉があるらしいです。はい、魔法の言葉は本番じゃなくてよかったっていうのなるほどね、まだ本番じゃなくてよかったなっていうのを思って、逆にそれだけ今自分はもうちょっとできると思ってた、これぐらい勉強したらこれぐらい伸びると思ってたけど、実際これぐらいの勉強じゃこれぐらいしか伸びなかったっていうのが分かったってめっちゃ良くないですか？そうですね、実際それもしでやらかしてなかったら、本番まで気づかないまま本番を迎えてたかもしれないみたいな、ポジティブに考えるとですね、模試とかになんか臆せずどんどん受けてほしいですし、過去問とか志望校レベルとかってまあそんなね急に合格点ポンポンとか取れる子も少ないので、取れなくてもチャレンジする意味があるよと、取れないだろうな、まあそれでもそれでしょうがないな、そこからどう学ぶかだなっていう前提で挑めばそんなにへこむことはないだろうみたいなことなんですかね。あとはこれはちょっとあんま盲信というか、夏に比べて秋の模試って問題難しいんですよ。直前になればなるほど問題ってやっぱ難しくなっていくので、あんまりそれで目標点が取れなかったりとか、合格に必要な点数、自分の中での計算が取れなくても経験上上振れすることの方が多いかなと思
番。なるほど、直前期の、まあ、例えば共通テストプレだったりとか、はい、オープン系の模試とかですかね、はい、で取った時よりもその時すげえなんか悪かったんだけど、はい、なんか本番は全然それより上がってったよみたいなケースがあるってことですか、ね、はい、そうですね。確かに実際の問題は違いますからね、はい、本番で出るものとはね、はい、確かに模試が、まあ、例えば同じマーク模試でも、まあ、回遊ってちょっと、ね、難易度の差があったりとかもするんで、はい、純粋に例えば前回と横倍だったりとか、はい、ちょっと逆に下がっちゃったみたいな、結構安定して得点取れてたのにっていうケースが、模試の難易度が異常に高かったみたいなケースも、はい、まあ、結構発生したりしますもんね、はい、そうですね。実際私も冠模試4回夏2回と秋2回と受けてて440分の200で204とかでもう安定してるなって感じだったんですけど、はい、その後多分秋に受けた1回目か2回目か忘れましたけど、多分200を切ったのがあって点数としては下がってるんですよ。実力が落ちてる説もなくもないと、はい、説もなくもないですけど、まあ実際のところ多分もちろん周りが力をつけたっていうのもあるし、うんうんうん、問題が難しかったっていうのもあると思うので、そこでめっちゃそのうふうってならなくてもいいのかなって思いますね。点数の推移もちろんね綺麗に右肩上がりになっていけば気持ちいいですけど、ブレますよね過去問とかもね、はい、なのでそのブレは前提として、じゃあなんで今回低かったんだろうって分析して、どうやったら本番安定させられるかっていうところで頭を使えば、そんなになんかめっちゃメンタル的にへこむってことは準備の期間に関してはあんまりないってことですよね。そうですね。今過去問とか模試とかをたくさん受けてちょっと思ったより取れなかったなっていう場合は、じゃあ何をすれば後取れるかっていうのを考えてもらうのが今の時期は基本ということですね、はい、であとは本番ですよね、はい、本番はもう本番なので、はい、やらかしたらさすがにへこむみたいなところだと思うんですけど、はい、フランド先生この辺が結構劇的な1月2月を過ごしてたような記憶があったんですけど共通テスト本番と、あとその後もなんか事件ありましたね。そうですね、共通テストの本番は1日目ですね、結構頑張ったやみたいな感じで集中して受けて、はいはいはい、まあ、手応えも結構あったんですよ。社会、国語、英語の日ですね。そうですね、はい、なんですけど最後のリスニングで大事件が起きまして、はい、全然分かんなかったんですよ。聞こえないぞ聞こえないぞみたいな、全然分かんなくて、あ、これやばいかもみたいな、解いてる途中から思ってるんですよ、はい、解いてる途中から、え、待って、なんで私1でこんな悩んでんのみたいな、大問1でこんな悩んでんのみたいな感じになって、はいはい、もうそっから総崩れというかひどいもんです、ね、流れ崩されると共通テストはね、はい、なかなか立ち直りにくいですよ ね。しかもリスニングってもうどんどん音が迫ってくるから、うんうん、立ち直る時間もないじゃないですか、はいはい、それこそプレーから本番だとどれぐらいの落ち具合だったんですか。そうですね、プレー、はい、がもう何点だったかあんまり、まあ、予想問題集とかで取れてた点数だったら大体まあ8割とか9割はなかなか乗らなかったけど、まあ、8割前半後半ぐらいで推移してて、うんうんうん、本番だから9割取りたいなぐらいの気持ち、はいはいはい、まあ、私基本的に共通テストめっちゃ取ってやるぜみたいなタイプの人間だったので、うん、共通テストの本番が最後のチャンスだみたいな感じの気持ちで臨んでたんですよ、はいはい、稼げるでしょうみたいな、そうそうそう、だから自信はあったわけですね。最後その9割とか乗したいなって思ってたんですけど、うんうんうん、やってみたらひどいもひどい蓋開けて自己採点結局68点とか、はい、もう今までのスパックとか対策とかプレーとかでも取ったことないぐらいの低い点数で、はい、60点台なんてありえないみたいな感じだったってことね期待値的にはそれこそ、そうですね、ガチへこみして、はい、帰り道とかもうおつやみたいな感情がもうオーラ出た状態で帰りの電車乗ってたみたいなはいはい、これはやった、ほんまにやったみたいな感じで、しっかりへこんでますね。しっかりへこんだんですよ。本番はもうね取り返しつかないですからね。そうなんですよ、計算とかしちゃうじゃないですか、この何点が2時に換算したら何点になるから、あ、2時で何点落としたみたいな感じで計算しちゃってケースをいろいろね想定してドヨーンみたいな感じで、でもそこでじゃあもう無理だ、明日ももうやっても仕方ないってなったかっていうと、はい、そうじゃなくて、そこがね、立ち直れる受験生と立ち直れない受験生がいるんで、どう立ち直るんだみたいなところが ね、 ね、ありますけど、私の場合は多分家帰って、まあ、ご飯食ってもらって食べて、はい、ご飯もこんなんですよまだ引きずってた、ね、まだ引きずって夕食中も、はい、引きずりながら、はい、でもその後ソファーにうつ伏せになって、はい、寝転がってでも大丈夫、今日はダメだったけど明日はできる、絶対そうできるっていうのをひたすらひたすらひたすら自分に言い聞かせるっていう募金みたいな、はい、あの立ち直り方で、そこで私が結構意識してたのは、今日の分を取り返そうって思ったら多分気負っちゃうなと思って、気負って多分明日もガチガチになってできないって思ったんで、今日の分は今日の分として、明日はいつも通り自分ができる最大限を出そうっていう気持ちを、そのずっともこう自分に言い聞かせて言い聞かせて言い聞かせて、なんとか立ち直りました。なるほど、それこそあの我々とか指導者
サイドからしたら、はい、まあ、終わっちゃったことは終わっちゃったから、はい、まあ、明日の点数を取れるだけ取ることしか今からできることできないから、そっちに目向けようぜっていうのは簡単なんですけど、はい、当の本人からしたらめちゃめちゃショックなわけじゃないですか、はい、そこをどう、なんだろう、論理的に考える方向に持っていけたのかとか、はい、自己暗示みたいな感じですか。自己暗示で、さっきおっしゃってたみたいに、どんだけ悔やんでも別にリスニングの問題って戻ってこないじゃないですか、うん、でもマークしちゃったものはマークしちゃったし、はいはい、だから本当にもう自己暗示ですね。どれだけ自分に言い聞かせて、余計なこと、それこそあこんだけ落としたから2時では何点落としたのと一緒だみたいなのとかをどれだけ考える余地をなくすかっていう感じで、もうひたすらひたすら呪文のように言い聞かせましたね。そこで無理やりにでも最初言い聞かせることによって、はい、だんだんそういう思考回路にまあちょっとなってくるというか、感情も少し落ち着いてくるんですかね、はい、時間が経ってくると、はい、そうやってまあ共通テスト1日目の事件はなんとか乗り切って、はい、2日目は無事受けられたって感じですかね。2日目めっちゃ明るい顔して行ったからすごいなって思ったってお母さんに言われましたね。もう一晩で切り替えていきますね、はい、でそれでまあ共通テストが終わりました、はい、何かやまあ合計点では耐えたっていう感じなんですかね。耐えた、どっちかっていうと割と成功の類ですね、私の場合。リスニングだけ聞い取ったらちょっと失敗だけど、はい、総合で見たら実は成功してたっていう、その切り替えが成功につながったみたいなことなんですかね、はい、そうですね。共通テストが終わりました。で二次試験2月25日にあると思うんですけど、その手前でまたもう一事件あったんですよね確か、はい、もう一事件は何でか分かんないですよ、何でか覚えてないんですけど、はい、2次の直前10日か2週間ぐらい前に、超直前にもうこれ勉強しても変わらんやろって思ったタイミングが来たんですよ。謎の直前諦めモードみたいな、はい、それなんかきっかけとかあったんですか。これかなって思うのとしては、はい、ちょうどその2次の1ヶ月ぐらい前に受ける簡単な力試し模試みたいなのがあって、うんうんうん、それの結果が2週間前とかに返ってくるんですよ、はい、偏差値も出ない、ただただ点数だけつけられて手書きの答案がそのまま返ってくるみたいな模試なんですけど、それがもう死ぬほど悪かったんですよ合格最低点マイナス60点みたいな感じで、夏にマイナス60点で別に気にしない、はいはいはい、まあ、さっき言ったみたいにまだ伸びる余地があるんで、うん、あと2週間で60点ってもう普通に考えたら無理なんですよその時も私は模試が返ってきた時自体は別にこれなんか問題変やったしなみたいな、採点もちょっと変やったしなみたいな感じで、自分的には気にしてないつもりだったんですけど、はい、潜在意識ではまあ気にしてたのか何なのか、あとはあれですね、あの周りの推薦の子とかが、はいはい、とか私立の子とかが結構決まると、そうですね、今まで一緒に頑張ってた子たちが次の日学校行ったらいないみたいな国立受験あるあるです、ね、ですね、だんだん受験生減ってくクラスの中でっていうのがやっぱりちょっと多分メンタルとしてもきつくて、はいはいはい、なんかもうちょっとやめたいなみたいな気持ちになっちゃった。そうなんですよね、まあ、確かに直前期の12月とか共通テスト前後の1月とか乗り切るのも結構大変ですけど、2月が一番大失速するもう最後の罠の時期みたいなのありますよね、はい、むしろ言うともう無理なんじゃないかっていうところがちょっと発生しちゃったってことなんですね、はい、そうですね。そこからまあただ2次を無事受け終わって合格されてるってことだと思うんですけど、はい、それはなんかどう切り替えたみたいなのあるんですかね。直前の模試でへこんだっていう事件って多分今後結構増えてくると思うんですけど、はい、その時は私の場合はお母さんがガツンとカツを入れてくれたっていうのが結構大きくて、今まで別に私勉強のことで怒られたことなかったんですよ、はいはいはい、ほとんど基本的には夏休みの宿題早く入れなさいぐらい全然やらないんで、はい、怒られたんですけど、それ以外であんまり怒られたっていうことがなくて、うん、そんな母からなんかいい加減にしやって言われて、多分その母もやる気ないわみたいな感じで、はい、オーラを察してたんですか。そう、あの勉強してる私を見て多分ちょっとイラついて、なんかおかしいぞみたいなそれでもいい加減にしやみたいな、それでいいのってほんまにそれで、うん、じゃあ合格できんかったら後悔せんのかって言われて、名コーチですね、お母さん。そうですね。それが結構その自分的にはショック療法じゃないですけど、はいはい、その今まで怒られたことがないことで怒られたっていうのが結構自分的には来て、あ、この今の私の態度ってそこまで大事なんやみたいな客観視をね、はい、無理やりしてくれるみたいなね、っていうのがあって、でそれでと切り替えて最後までちゃんと諦めずに頑張ろうっていう気持ちになれたっていうのは大きかったかな。共通テストの直後の船田先生みたいに自分でメンタルをもう回復させるのを、はい、できればね、それがね日常的にできた、特に今の時期もしとかだったらなるべくどんどんするわね、はい、できる方がいいかなとは思うんですけど、どうしても厳しいとへこんだ気持ちが戻る気がしないみたいな場合だったら、はい、第三者というか他の塾の先生とか親御さんとか、まあ、学校の先生とか友達とかもあるかもしれないですね、はい、に刺激してもらうというか、客観的に言われた方が確かにそうだなみたいな思う時って結構ありますもんね、はい、悩んでる時ってなんか自分の中でもこう狭い世界だけで塞ぎ込んでいくみたいなことが多いですからね、はい、そういうアドバイスとかをもらう先はお母さん以外とかいたんですか、学校の先生。そうですね、結構学校の先生も割と私はもう受験期もこう
う毎日学校に行って朝から晩までみたいな感じで勉強してたので、はいはい、で高校の先生とかもよく喋って、うん、休み時間とか私休み時間喋りたいタイプだったので、はいはい、まあ、喋ったりして本当にそれも多分2週間ぐらい前に一番仲良くしてた数学の先生、はい、私ふなさんって呼ばれたんですけど、はい、ふなさんが受かったら僕を褒めてほしいみたいな、おひどくないですか、え私落ちると思われてるみたいな、はい、それはどうなプラスになったらマイナスになったらわかんないですけど綺麗だって思いながら褒めてやるかみたいな感じで慣れたんですけど、もしかしたらあの一言が私のメンタル実はぐさっと刺さった説もありますけど、マイナスになった説もそこお母さんでリカバリーみたいな、あとは友達、はい、やっぱりずっと私の高校から東大受けるのが、6人いて、その6人でずっと一緒にやってたっていうのもあったので、自分がちょっとこう集中力切れてふーって見渡した時にまだしっかりちゃんと集中して机に向かってる友達がいるっていうのは私的には大きかったかな。なるほどです、ね、ちょっといろいろと夏秋の模試とかからまとめていくと、はい、ある程度その自分の状況をいかに客観視できるみたいなのが共通項として大きいかもしれないですね、はい、模試とかも、まあ、残り時間とか今のやってきた勉強から考えるとまあ妥当かなみたいな時もあるし、はい、模試の難易度にブレることもあるからそんなこともあるだろうみたいなっていうふうにちょっと広い目で見れるかどうかとか、はい、共通テストだったら1科目ミスったとしても総合点でとか、はい、ここまで頑張ってきて今サボるのはちょっともったいなくねえかみたいなまあ冷静に考えたらそれはそうなんだけど、それが見えなくなるときにちょっとへこみやすいですもんね、はい、そんな感じで結構うまく乗り越えてなっていう印象でしたね。そうですね。ここから結構過去問とかでね、いろいろ点数がなかなか上がらないっていう受験生とか増えてくると思うんですけど、はい、そんな受験生に最後アドバイスがあればお願いします。やっぱりその諦めたくなる時って絶対多分誰しもやってくると思うんですよ。誰しもやってくるんだけど、誰しもやってくるその苦難をどう乗り越えられるかっていうのが運命の分かれ道というか宝の見せ所でもあるかなと思うので、やっぱりそこは気持ちを強く持ってちゃんと自分のことをこう分析しながら冷静になって考えてもらえればきっと道は開けると思うので、それを探して頑張ってもらえたらなと思います。そうですね、切り替え力というか、はい、メンタルというか、はい、ここから先で勉強頑張ってきたのは頑張ってきたので、そこのなんか結果が出ない時にどう立ち振る舞うかっていうところで、はい、最終的なゴールに大きくつながるなってすごい思ったので、ぜひ皆さん諦めずに最後まで頑張ってほしいなと思います。今回は以上です。武田塾の公式 LINE から受験相談がより気軽にできるようになりました。最寄りの校舎にチャットで質問もできます。武田塾の公式 LINE は概要欄のリンクから。